神道手引き、今回はですね、前回の続きみたいなところなんですけれども、なぜ神様を感じないと思うのかについてお話しさせていただければと。現状では理想という部分で欲という問題があるんですよ。欲望的な、その神様とつながりたいということは、神様が見える状態というのが、まあ基本的にはその感じる部分だと思っている方もいますし、何か直接的なこうパワー的なものをボンってきたみたいな状態が感じるだと思っている方もいますし、また何か言葉をいただいたとかっていう部分を、まあ神様を感じるという部分で感じている人もいると思うんですけど、まあ、その3つともなかなかないんですよ、と思います、うん、そのお姿であり言葉であり力ボンみたいな状態です。来たみたいな。今時の言葉で言えば力来たみたいな、パワー来たみたいな状態はなかなかないんですけども、その仏教を、まあ、その神仏混交集合として、まあ、神社と仏教を合体させたっていう部分としては、その仏像がある、その日本の神様お姿を見たことがない、恐れ多く尊い存在なので見えないものだというふうなところから、その仏教というのは仏像があると、うん、まあキリスト教伝来の時にマリア像を崇拝したっていうのも、まあ仏教の要素に近いのかなと思うんですけど、そういうところの。なのでそのお姿を欲したわけですね。見えるっていう状態を欲したわけですね。なので、まあ、毎日は見えなくても御開帳っていう、何年に何年か例祭か、まあ、何年か何十年に一回の御開帳というものがあって、仏像を見せるっていう。ということで、あ、やっぱりいらっしゃるんだっていうことが分かるので、まあ、そういうところで、その、まあ、神仏混交の時代には大日如来をアマテラスオミカマ神様と同一視したと。で、弁財天を一木島姫様と同一視したと。そういう時代があったわけですね。まあ、今でも、その弁財天者とか一木島姫様と言わず、そういうふうになしてるところもあるんですけど、うん、まあ神様の創造の絵というのは、まあその神社創設の時代ではなくて、もう少し後の時代にこのようなお姿ではないかということで書かれているものがあります、ね。まあ、今でも、まあ、いろんなところで残ってますけど、まあ、それも結局その神様はのは尊くて見えないもの、恐れを見るなんて恐れ多いというところから、その仏像というものが存在していると、であれば描いてもいいのかなみたいなところが出たんだと思うんですけど、それによって描かれて、それによってまたそこの、まあ、描かれた神様が数形参拝する人が増えたりとか、うん、そういうのあると思うんですけど、まあ、描くのがいけないとかいうことではなくて、やっぱりその参拝しやすい、感じやすい、感じやすいというふうにしたいと思う人々の気持ちなんだと思うんですよね。うん、まあ、見えないよりは見えた方がいいっていうのは確かにそうだと思うんですけど、うん、でも見えないからといって別に過去が与えてなかったかというとそうではないですよ、うん、割と日本の神様はふくよかな感じでこう想像が図というか絵というのが描かれるんですけども、やっぱりその、うん、戦国時代も含めて、まあ、江戸時代という平和の時代も、まあ、
あったんですけど、飢餓とか飢饉とか物が ご飯が食べれないっていう時代ですね。まあ、まだ稲作の前なんか特に狩りの時代ですから、なかなか毎日毎日満腹で食べれるなんてことはほぼありえないので、なのでそのふくよかであるという富の象徴になるわけですね。だからこうふっくらした顔でちょっとお腹が出てるみたいな、若干中肉中背というよりかほっそり系では描かれないじゃないですか。今の世代の人間であれば神様ほっそり系で描くと思うんですけど、昔はやっぱりその太ってるっていうことはそれだけ食べるものがたくさんあるっていうこと、いいことだということで、あんまり痩せすぎだと、まあ、ガリガリだとやっぱり、まあ、生命力もちょっとないような雰囲気も出るので、まあ、そういうところからも含めてふくよかな方に描かれることが多いわけです。だからあのいろんな神様見てもこういう想像の絵を見ても顔がふっくらしてるじゃないですか。で、割とお腹が出てることが多いですね。大黒さんもそうだし、エビさんもそうですけど。七福神に言えばね、全員こう、ちょっとこうお腹出てますよ。あれは富の象徴でもあり、その、ご飯が、満足に食べられているという象徴でもあるので、そういうところからああいう絵が描かれてるみたいなんですけど、と思いますけどね。じゃないかと思うんですけどね。だからその時代の理想の女性、こういう女性でそういうところに育ったところであれば、きっと赤ちゃんも丈夫に生まれるに違いないと。栄養状態もいいわけですから。そういうところっていうところはきっと天国、まあ今で言えば天国、地獄といえば天国みたいなところ、理想のところ、理想郷でのところということであるというように、まあ想像できるところではないですかね。まあ地域的にね、やっぱりその米取れる取れないっていうのはね、やっぱりあるので、その同じ面積においてもここは取れるしここは取れないし、水が出るとこ水が出ないとこ、気温が温暖なところと厳しいところと、やっぱ厳しいところはなかなかちょっとね、稲作厳しいですから、例外っていうのが出ますから、まあ今は昔よりも気温が高くなってるんで、ね、なかなか例外っていうのはなかなか出にづらいですけども、やっぱりその海に近い方が温暖になりやすいので米を取りやすいです、まあちょっと脱線しますけど、その織田信長がいた尾張、今の愛知県の、まあ、半分ぐらいのところと、面積的にはもうちょっと大きいはずの武田信玄がいた甲斐の国、まあ、の山梨県ですね、比べるともう圧倒的に尾張の国の方が豊かなんですよ。米が取れるから。港もあるから、あの港でこう行き来もできるから。だから甲斐信濃、今の山梨と長野県とその尾張の国、一国と大体こう同価値ぐらいなんと思うんですけど。だから尾張、三河、岐阜、尾張、三河で今の愛知県ですね、と今の岐阜県ですね、で両方もし所領してたらものすごい大大名すごいですよ、いっぱいお米取れますから。だから今でも豊かですね、だから愛知県っていうのは、まあそんなこともあって、そういうところは神様のご意向がすごく感じれるんでしょうね、やっぱり、ね、松田神宮とかもありますし、でもその理想の部分ですよね。だから理想の部分、理想の収だから、まあ、今では理想の収入と理想の異性であるっていうところが、
そのまあ男性だったら女神様を求めたり、その男性の神様を求めたりしますけど、女性の神様は、女性はどちらかというとこう男性の神様を求めるところがあると思うんですけど、それは異性の部分としてですけど、その理想であるっていう部分で何かこう理想的な状態であったら神様が感じると思うんじゃないですか。でもそれはちょっと違うわけですね。本来はその足しげく通える神社でそのまあいろんな悩み事を打ち明けられて、本心から打ち明けられて、で打ち明けたので、まあこの人なんとかしてあげなきゃいけないなと神様思うんでしょうね。なのでその加護を与えるわけですね。でその加護を与えることについて、その次の時に行く時にまた悩み事をこうなりましたと、でまだこれについて悩んでるんですってみたいな話になると、そうかと思って神様またご加護を与えるわけです、ね、この繰り返しがずっと続いている状態っていうのが本来でいう神様を感じる場所です、ね、よりちゃんと寄り添えている状態ですね。神様と人という字はっていうあれ昔では金八先生でよく出ましたけど、人という字は人と人とが支え合って人という字であって、これは神様も一緒ですね。神様も人と神様が寄り添って支え合ってるっていう状態です、うん、が、まあ、一番いい状態なんですけど、それができていないので神様を感じない、神様がいると認識できないんですよ、ね、でもそれが有名に神社に行ったと、でも超絶パワースポットって言われてる神社に行っても感じないと思います。だからそれはその神様に寄り添いたいと思ってるわけじゃないはずなので、単純に人がいいよっていう、いいよいいよ、ここいいよいいよっていうから行ってみただけだと思うんですよ。それは違うんですよ。だから欲とかそういう欲ですよね。人がいいと言ってる中行けば絶対私にもいいことがあるはずだみたいな欲です。そこじゃないですよね。その不安とかその、困ってることとかが解決できればおのずと、だからもろもろの我が事と罪汚れと一緒なんですけど、悪いことが遮断できればおのずといいことしかないんです。普通といいしかないんですよ。悪いことが遮断できればでしょ。いいことだけしか求めないから悪いことはまだまだ続くんですよ。ここ大事なんです。最後まで言うとそうかと思うところなんですけど、もろもろまわごと罪聞かれ悪いっていうところを遮断するっていうところがバンってできていれば、普通のことといいことしかないんです。普通のことといいことしかないってことは、ご自身の気持ちの中でこうもやもやとしてる悪いものとか不安なことがなくなるので、良いことしか起きないんですよ。悪いことを思ってるから悪いことの情報を集めるんですよ。まあ変な病気が流行るときなんかその病気の情報ばっかり集めるじゃないですか。でも悪いことしか起きてないんですよ。でもそれって本当に自分自身ちゃんとそれが起きるかどうかっていうのは分かんないわけじゃないですか。でもそればっかり考えてるんで、いいことの方に目を向けられないんですよ。でもそこだけバンと遮断できてたら、まあ悪い病気もらっちゃいいわけじゃないですけど、遮断してやればある程度抑えられていれば、普通のことといいことしか起きないんですよ。普通のことといいことしか起きない状態がたくさんになれば、自分自身は満足できる状態なんですね。そうすれば神様を感じてるところだと思います。それは悪いことも起きないんだから、ほとんど起きないんだから。だからまあ勝手にやってくるものあるんだ。それまた遮断しなきゃいけないでしょ。だから毎回足しげく神社に通わなきゃいけないっていうのはそこなんですよ。勝手にやってくるものあるから、それもバンバンシャンバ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 ン遮断しなきゃいけない。そういうところですね。まあ、そういうところが分かれば神様を感じることが増えるんだと思います。はい、長くなりましたけどもありがとうございます。